どうもアイトです。上皇木による特殊強化が実装されましたね。特殊強化にも上限があり、上限解放には上皇炉というアイテムが必要とのこと。あと、特殊強化はレベル1の仲間でもできるようですね。トグルを切り替えて特殊強化に変更。現時点では最大でプラス20強化できるみたいですね。今はまだ特殊強化しなくてもいいかな。手持ちの上皇木がまだ少ないのでもう少し集めてから試してみます。それと今回のアプデからステージのウェーブ数が表示されましたね。これは嬉しい。ここ最近は有限の牽制絵札の周回をしています。この二人で周回している理由は、低コストかつ安定したフルオート周回が可能だからです。月戦型昨夜の代わりに、優香など別キャラでもいいのですが、能力とスキル、二突であるという点が赤マリサと、非常に相性が良いです。では、実際にご覧ください。ウェーブ1は1ターン撃破。ウェーブ2は2体残ったものの、2ターンで終わります。大体どのウェーブも長くても、2ターンで確実に突破できます。ウェーブ1は大体安定するけど、ウェーブ2は大体2ターンかかっている印象。2人編成で2ターンで突破なら悪くないと。個人的には思うのだが、できれば安定して1ターン撃破したいですね。さて、3ウェーブ目ですがここで2突月戦型昨夜の利点を解説。まず、こちらは赤マリサのスキル表に注目。赤マリサは自身にチャージ付与のスキルがあります。月戦型昨夜は自身にファストを付与するスキルがあるのですが、貫突していれば月戦型昨夜の単体ラス輪が先に発動しますが、二突の月戦型昨夜であるため、ラス輪持ちの赤マリサが確定で先に行動します。仮に一体倒し損ねても、月戦型昨夜のスペカで終了です。最後に装備絵札の紹介。赤マリサは延期寄りの性能なので、貫突フル強化の圧倒的な火力を装備。月戦型昨夜はすでに2枚貫突フル強化の有限の牽制を装備していますが、別の絵札構成でも赤マリサと組めば雑魚妖精は2ターンほどで倒せるでしょう。ただ絵札周回するだけなら別のキャラでも良いし3人編成でも良いですが、使い方次第では二突月戦型昨夜も活躍できるという動画でした。とりあえず今回はここまで。ご視聴ありがとうございました。